します。まもなく木古内に停まります。降り口は左側1番線の到着です。お降りの際はお忘れ物、落とし物ございませんようお支度をしてお待ちください。またこの列車、接続列車遅れまたは途中先行列車遅れの影響によりまして、定刻よりただいま3分ほど遅れている運転しております。本日列車が遅れ、皆様にご迷惑をおかけしておりますことをお詫びいたします。また各駅安全確認を行ってからドアが開きます。お降りのお客様、ドアが開くまで少々お待ちください。ご乗車ありがとうございました。まもなく木古内に停まります。お降りの際には左側ドア、ホーム、足元にも十分にご注意ください。それじゃあちょっと例えば差別をやるとか
。お降り様、お忘れ物、落とし物ございますよう、お支度をしてお待ちください。この列車、本日、複雑となります列車遅れ、または、先行列車遅れの影響によりまして、電空より、ただいま3分ほど遅れて運転しております。ご利用のお客様には列車が遅れ、ご迷惑をおかけしておりますことをお詫びいたします。次ターン出ますと、青森、このままの遅れで参りますと、20時21分頃の到着予定しております。また次の列車を出から、JR東日本の車掌のご案内いたします。引き続きよろしくお願いいたします。本日は特急白鳥96号お出になりましてありがとうございます。まもなく成田に停まります。お降りの際には開きの窓はホーム足元にも十分にご注意ください。
96号新青森行きが